の男の人生において、今年はまた格別な偉業を刻む年になるだろう。彼にしか進めない道がある。そして彼にしか見ることのできない景色がある。日本は超好きだよ。服とか靴とかバンバン買っちゃって、さっき140万円使っちゃった。最後に一言いいですか。ゲームでブチギレんじゃねえ。これを見てる暴言クリア、アンチ、キル逃げを批判してるそこの君、ゲームで偽善しゃぶるの早めてください。キル逃げ批判するより暴言クリア、何とかして。ある日、言われたんですよコメントで。暴言吐いてる人とかいきりはキル逃げしていいと思うけど、何もしてない人にはするな。と、前のコメ欄見ると言い方がきついところがあって、正直それに反発して反論しようとしたんです。でもできなかったんですよね。言ってることが正しすぎて。自分はそのコメントを見て、唐揚げチャンネルの方針を変えようと決めました。そして今後、無差別でキル逃げではなく、暴言中、イキリ、悪人、のような、どうしようもないプレイヤーをキル逃げしようと決意しました。スタート切ったつまずいてるあいつのことを見て相変わらずあの日のダメな僕、ずっと探していた理想の自分。暴言クリア、イキリ、他人に迷惑かけたり傷つけてる奴は徹底的にキル逃げします。これは悪いことじゃないと胸張って言えますよ。人に迷惑かけ傷つける奴は誰であろうとキル逃げする。これがプロフェッショナル。私の遊戯です。進もう